絶対暑いそんな日、用意してくださったの。それパコっていくやろ。これですか？暑いって。あっこあっこ美味しい。でも美味しい。よかった。もう一個いく？いやー、ちょっともう大丈夫でしょ。もう大丈夫？油たっぷりつけてね。油、口マジで。あ美味しい。喉が辛くて、噛んだら中から何？貝柱からなんかほんまに大丈夫？冗談じゃなくてラップ普通に味わえた。そうやな、味わって。でもほんまに美味しいですよ。よかった、作ってよかった。まあ大丈夫ですか。でもコックはありがとう、面白かった。もう確定するし、やってきてよ。はい。どうですかね。めっちゃ使うやん、ほんで。はい。これ多いですか。これでもだいぶ少なかったんですけど。多いね。それの半分ぐらい。なんか横についた。うわ楽しそうやな。それ半分ぐらい。なんか横についた。楽しそうやな。びっくり。なんでそんな驚く？いやだってこれな、朝もなんかカスかなと思って顎になんかついたのかと思ってどうやって。でもわしもやったことないみたいな。大体いっか。もう雨降ってきたらもうしゃあないよ。全然いい加減だ。湿気ってるからかな。テーブル焦げちゃいました今日。なんで？もやし。どこに？テーブルに。行くやん。着火剤入れすぎました。4つ入れました。どっちも入れたん？1個でええの？着火剤がパンって飛んで。ご飯やろ？ご飯着火剤1個でいいの？家でやっぱりあれ巻き割りするとおうるさいですか？よいしょ。感じはね、生きてる日っていいですね。あそこで諦めなくてよかったですね。あったか。分かったわ、コツが。ほんまですか。もうちょっとやっぱちっちゃい薪がいいね。ペラペラの。そう。燃えてしまいたいですね。あれ、わしスマホどこ行ったの？鳴らしましょうか。熱い。離れたらいいやん。嫌です。なんでやねん。ええな、焚き火。ずっと見てられるな。いや、もう吸い込まれてますね。
その焚き火台もやっぱ熱いんですかね。熱いよ、先に。私何も言ってへん。でも、ちょっとぐらい大丈夫かなと思ったけど、どんだけ、あれなんストーブとは比べ物にならないぐらい。熱いやろ。ようそんな近くにおんな。やけどすんだよ。いいね。ええな、癒されるな。スマホどこやったっけな。さっきからなんか言ってんだろ、スマホどこやったっけ。寒い言うたらやってみたら大変なんだけど。怒られてるよ。怒られた。あったかいな。たまんないですね。やってよかったよ。あんだけ過酷なに断ったもんね。何行事だ。もう下に。コーヒー飲もう。コーヒーがどっか行ったの？なんであれやったじゃん。決まった。いいよ。大学。どうした？人にスポンジ借りといて泡切るの忘れた。最低やな。最低ですよね。あれコーヒーどこ行ったのほんまに。俺たちが何だろう。それ面白いと思って言ってる？だけ来た時見てコーヒー飲むよって言って出したと思ったけど実は出してなかったです。あったわ。フェアトレードモカブレンドにする。あれですよね。無農薬でしたっけ？無農薬でしたっけ？フェアトレードって何でしたっけ？有機ものやから有機コーヒーとかいう。ちょっと知識あるよアピールした今。な動画回ってるしちょっと知識あるよアピールさ。今回忘れ物が布団のマットと超致命的なガスボンベを忘れるってでコンビニに走るっていうね。でももう今日足りないものは今もう携帯のメモに一個一個もうないって気づいた瞬間今入れてあ、そうるんで。心配すんな。次来た時にまた違うやつ忘れてるから面白すぎる。でまた動画であー言わなここはな綺麗です。そうやね。であと、はい景色いいしプライベート感満載けどちょっと電波が届かへんけどな。自然を楽しみたいよっていう人にはもう最高のロケーションやと思う。そう多分向こう行ったら大丈夫かもしれない。いつかこう豆でひいたコーヒーを飲みたいね。それで会話してるわ。全然聞いてくれへん。聞いてたのにしてないけどもっと最高なこと言うてんな。これも食べてもらおう。いただきまーす。誰かさんキッチンペーパー飛んでってんで。欲しいかな。いっか。あ、そうやし。いただきまーす。うまっ。パンできましたかね。知らん。ごめん。むせるわ。無洗米ですよね、でも。うん？無洗米ですよね、これ。あんたあれやな。考えてボケたら面白くないな。あ、ほんまですか？うん。やっぱ天然やな、それな。うん。わしみたいな養殖もんよりは天然のがいいと思うよ。あ、洋服なんてあるんですか？うん。自分で考えてボケてるのと、はい。が養殖。っていうんか知らんけど勝手に言ってる。で、何も考えんと真剣にやってボケるのが天然。知らんで？勝手に言ってみただけ。ミサあれですよ、でも計算高い笑いでも面白いですよ。食ってみこれ。2分の1個ですね。あ、いただきます。あ、入ってますね。さっきここにあったのになんで分かってると思ってた。なあなあ、メスティンここに置いてたらどうやってフライパンをまあいいや。置いとこう、ほっとこう。それどうやって置くの？
こうやって置きますいや、飛んでいきそうやったんで、こっちは飛んでいっていいの？抑えられてなかったです。うん、押さえてなかった。いただきます。うまそう。あ、うまいですね。うまいやろ？味付けがうまいですね、多分。いい感じ？いや、そうでもない。熱っ。梅酒店もっと熱かった。それは火かけたもんな。普通ここ持つね。はい。熱っ。普通そこ持つね。取れないですか？取れるか。前回は朝、蜂に襲われたんやけど。今回はよかったな、また馬のテロップ入るで。蜂に持ってやん。何してんのんで、私。なんか女性一人でもなんかキャンプってなんか今してるんですね。で、何してんの私。頭を割ってます。それどうなってんの、カメラに見せたって。そうなってます。あ、でもちゃんと出ましたよ。変わった割り方すんな。はい。醤油ですか？うん。蓋はな。はい。これ大丈夫ですよ。落ちたかもしれないですか？ポン酢かもしれない。何の音？シャオー言うたけど。さっきの猿みたいな鳴きはどこ行ったんやろな。サラミと？うん、それでいいわもう。はい。うん、それでいい、それでいい。サラミとサラミと。あ、サラミと79どこ行ったのかな？うん、サラミと鳴きどこ行ったん？わかんない。なあ、 79って何？どこ行ったんやろな。さあ、前回の元ヤンのリベンジ、前回の動画見てもらったら、元ヤンが目玉焼きを作ってる動画があるんで、それ見てください。僕も目玉焼き食べたいですね。卵いくつ焼くんですか？2つ。あ、2個食べるんですか？なんで？いいっすね。いいやろ。僕も食べたいんです。なんで？めっちゃ焼いてください。なんで？食べたいですね。食べたいです。あ、そう。はい。そっちですか？あ、そっちか。しじみ。すごいですね、話ができる。すごいな。じゃすごいな。シーフードですよね。マジで。進められて、カップを、映像炒めるところですけど、向こうなんですけど、女性側の方が贈呈に編集してるんですけど、それできるとすごいよね。これは辛かったですね。昨日ほんまにクソと思ったもんだけど、テントもう立てんのいいやと思いました。よー、タープ倒れたな。いや、なんか前回行った時なんか先にペグポンポン置いてたり僕でもいけるかなと思ってできるわけない。空間能力ゼロの人に何ができんの？ほっとく全然違うとこペグってるし。ごめんな、ちょっと卵の半熟があかんから。はい、いや僕半熟が好きなんですよ。半熟じゃないです。半熟。あ、完熟がいいな。よし、オッケー。あ、この人10年いるんですか？いいよ。そろそろ何で動いてんの？そうなのどこかと思ってた。いいよ。